素晴らしい。これがドラゴンの力。なんたる破壊の力。この力があれば必ずアクノロギアを殺せる。そして俺がこの世界を支配する。叫よ大地、燃えよ大空、消えゆけ命の灯火。我は竜の王、竜王祭にて誕生せし新たなる王。影はここに光となる。絶対的な光となりて世を照らそう。そんな汚え光はいらねえな。夏か。俺たちの光は心の中にあるんだ。お前の照らす光じゃ何も見えるんだよ。なぜ夏がドラゴンに乗って裏切ったのか、アトラスフレイム。我が心に従ったまで、イグニールの子は我が友の子。行くぞ、おっちゃん。おっちゃん。グレン・カリュー君。エリューの応答。ごはカリューのでっかい。ナイツ、これを食え。よし。フレイムの炎を撃った、だと。エリューの斬撃。グレン・カリュー君。エリューの斬撃。沈め、英雄の支援。カリューの撤回。英雄のうわー、熱流王子カイ主演爆雷で。影に沈め、英雄の支援。よし、グレン・カリュー君。英雄の応答。ごはカリューの撤回。ナイツ、これを食え。お前は自分の時代に帰れ。戻るつもりはない。それじゃ今のローグはどうなるんだ。いずれ俺と俺は一つになる。影と影が重なるように。ローグの未来も奪う気か。未来などない。アクノロギアがいる限り。だから俺が未来を作りに来たのだ。夏、ルーシー、ベンディ、エクリプスはアルカディオスさんたちに任せるしかない。私たちはローグさんを。
ラゴンにはドラゴンと。来い、アザーフレア。我が炎の体にプレスなど効かぬぞ。私の混合の体は炎で焼けまい。我が極炎を侮るでないぞ。
クロシアどうした？死んだ。生きてるさ。今この瞬間は怯えてるだろうな。お前のせいで死ぬ。クロシア、どうせ死ぬ。一年後か。守らねえのか。守れなかった。今生きてんだぞ。俺は猫一匹と戯れていた頃の俺じゃない。お前、絶望を知らぬ者には分かるまい。やっと手に入れた希望にすがる者の狂気など。夏、分からせてやれ。仲間を捨てたのは勝利を捨てたのと同義だということ。グレイ、エルザ、待たせたな、夏。落とし前つけねえとな。次から次へと鬱陶しい。モード、白栄竜、マザークレア、一気に蹴散らすぞ。
ダメージを与える。今だ、ローグを狙うぞ。おのれ、壊せば未来でも存在しなくなる。そうなればローグはこの時代へ来る手段がない。ローグが未来から来なければこの世界は本当の歴史に戻るってことか。もしかするとこの時代のローグさんを倒さなくていいかもしれません。させるか、エクリプスは破壊させんぞ。まずは未来から来たローグを倒すんだ。押されているだと。発生流の足切る。開け。言葉の扉、リラ。
進めいく。アイスゲイザー、アイスメイクフロア、
イスメイク、アイスゲイザー。どうしたよ、こんなもんか。希望は過去を絶望に変えることなのか。全ての人々が平等に幸せになどなれんのだ。たとえそうだとしても誰にだって未来を選ぶ資格はある。うっ、明日なんて分からなくていい。今日を全力で生きるために。信じられ、マギナニウム合金の扉を。この後どうなるのですか。計算では未来において扉が使えなくなります。つまりローグはこの時代に来れない。歴史が元に戻る。ドラゴンの体が光でした。元の時代へ帰るのか。うわぁ、なんだこれは。人間ごときが、人間ごときが。ごめんなさい。時をつなぐ扉を建造したのは私です。あなた方の自然の時の流れを乱してしまった。あなたは400年前に生きるの、我々は現在に生きるもの。本来争うべき理由が全くない者同士、それを歪めてしまったのは私なのです。なんだ貴様は。翡翠イーフィオーレ。翡翠。そう、あなたの体の色と同じ翡翠です。同じだと。同じです。翡翠の竜よ。翡翠の竜、悪くない響きだな。お前のことは忘れんぞ、夏ドラグニル。ありがとな、おっちゃん。ドラゴンスレイヤー、誰一人としてドラゴンを倒せませんでしたか。情けねえよな、ドラゴンスレイヤーが聞いて呆れる。それだけ強えんだよ、ドラゴンってのは。おそらくアクノロギアはさらに、いや今はやめよう。勝利って感じじゃねえが、ひとまず戦いは終わったんだ。勝利さ、仲間を守れたんだ。俺の知ってるローグお前にはならねえ。影、影は
俺を取り込もうとする。何度も何度も俺につきまとう。俺の中の闇は消えない。そしてフロッシュを失ったあの日、俺は影と一つになっていた。フロッシュは死ねない。1年後だ。必ず俺に伝えろ。1年後フロッシュを守れと。にフロッシュは殺される。